ゆたせなです。はいよ。今日はですね、浅草に来ておられます。来ておられます。何をするかと言いますと、今からね、初めての着物を着て初詣をしたいと思います。まあでもちょっと初詣するだけだとね、おつまらない話なので、はい、何をしますか。V10万円企画をしたいと思います。それでは行ってきまーす。というわけで、というわけで、じゃじゃーん。じゃーん。かわいいとても。なんか今日大人なせいちゃんだよ、ね、そう、今日は和製菜がございます。これはね、今回上がってるからめちゃかわいいですね。私は今回青です。カバンがかわいいね。そう、これね、巾着リュウ、はい、リュウリュウです。まあでも今回はちょっと食べ物だけじゃなくてもいいのかなとも思います。そうだね、なんかお土産みたいな。そう、お土産とかでも持ち帰るお土産も込み込みで1万円企画やっていきたいと思います。初詣行けなかった人の分までね、うん、みんなの思いをお祈りできればと思います、うん、思います。じゃあまずおみくじ引きに行こうか。ね、まだ引いてないからね。来た次回です。じゃあおみくじに行ってきます。はい、行きましょう。今日のせいちゃん一言。はい、今日のせいちゃんの一言。せいちゃん、せいちゃん一言。今日はいつもと違って大人なせいちゃんでギャップ萌えしております。ここなんかあの浅草寺なんですけど、メインの場所とはちょっと離れたところで人がいなくてちょっとおすすめだと思います。生き物の悪いところ。消毒してください。てか寒い。寒いね。行きます。何を願ってんだ。来た。これか。こちらになります。ひーちゃんの69番。じゃあ一緒に見よう、ね、まだ見ないね、うん、というわけでおみくじを引いてまいりました。ひーちゃんは69番。俺15番。じゃあ行きます。開ける、開けるのもう開いてるけどね。はい、はい、あ、こっちか。今日だよ。今日あった、でもね、うん、浅草の浅草寺は今日がめちゃくちゃ出るらしいよ。そうなの。そう、まあでもちょっと悲しいですね。誰とも今日だったからちょっと大吉出るまで引いてきます。ダメだ、日が流ろうや。新宿引っ越しともに良くないでしょ。ダメなんだね。旅行やめましょう。もうちょっと今年は家に引きこもりたいと思います。逆に考えてみたならば、今日が出たから、うん、気をつけようって。そう、気をつけて自分たちでもっともっともっと頑張ればいい方向に向くかもしれないって。そう、神様は言いかかってるから。なんか俺はね、占いいいことだけ信じるタイプ。神様、頑張るからね。今日とか知らないからね。じゃあお賽銭に行きたいと思います。お賽銭も終わりまして、お守りも買いまして、今からじゃあ食べに行きましょう。何がいいかな。何がいいかな。何にする。でもさ、シンプルにさ、ハングリーすぎるね。ハングリー、うん、ハングリー。何食べる。天丼がね、有名なんだよ。あ、天丼食べたい。あとあれやろ、いちごの口やろ。そう、いちごの口食べたい。それを狙っていきましょう。あとメロンパン。レッツゴー。お友達がたくさんやね。そう、今お話ししてたから。そうだね、ちょっと邪魔してごめんね。ね、見て、この子たちさ、かわいい。カエルださ。これカエルなの。カエルなの。おもちゃの店だよ。あ、そうなの。お土産買ったか。友達、くれここに友達を。バイバイみんな。バイバイ。またね。ここずっとまっすぐ行くとですね、はい、天ぷら、多分秋光って読むのかな。わかんない、でもそこはね、なんか有名らしい。そう、今からそちらの天ぷら屋さんに行きたいと思います。でもね、ちょっとね、お高いんですよ。2500円以上。ズルじゃないよね。え、おはぎだってここ。美味しそう。こういうのいっぱい。たくさんね、食べたいのがあるの。ね、うわ、うまそう。じゃあいちご串と、いちご飴と、いちご団子と、お団子と、いちごばっかやん。あとメロンパンと、ワンちゃん、バイバイ。ワンちゃん多いね。さっきもあったの、あの子。ちょっと待ってね、あそこかな。あ、これだ、着きました。着きました。こちらです。こちらです。合ってるよね。合ってる。秋光さん、行きます。行きましょう。というわけで、ここからはアフレコでお送りしたいと思います。お願いします。天丼をね、頼んだんですけど、美味しそう。せいちゃんが野菜天丼、じゃエビ天丼で。野菜ではなかろうが。そうだね、俺があのこっちのあの椿ってやつですね。はい、2つで3600円で、税込みになるともうちょっと高くなります。ちょっと高かったけど美味しかったよね。まだ食べてないよ、せいちゃん。美味しかったって言ってんだろ。まだだって。はい、まず味噌汁が来ました。これすごい美味しかった、ね、このお味噌汁が美味しかった。これが一番美味しかった。うん、そういう話でもない。それ違いだよね。でもぬくもりを感じた。猫舌だからちょっと熱がってんの。
美味しいね。そう、とっても。あ、来ました来ました。こちらがね、俺の椿のやつです。ね、今から食べてもいい？ちょっと画面に手を突っ込んで食べたいね。画面からかぶりつきましてもよろしいでしょうか？お、スイちゃん何食べるのかな最初は。これなんだっけ？美味しいだけみたいな。しいだけか。美味しい？うまそうだな。うまそうだね。お前、うまそうだな。知ってる？うまそう、知ってます。美味しそうな顔、あ、寝てますね、これは。おやすみ。美味しいと寝ちゃう。これ、エビがプリプリだったよ。プリプリだね、顔と同じぐらいの大きさだね。そう。うわうまそう。ケナエビ好きだから、うん、めちゃくちゃエビがいっぱい入ってるやつにして。おー、ケール。うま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 い。はい、そして俺の椿ですね。これマジさ、天丼のタレがうまいのよ。それなんだ？これなんだろう。ナス。ナスかな。ナスも美味しかった、めっちゃ。うわー、今食べたい。めっちゃサクサクやったしね。ウーバーイーツお願い申しございます。ウーバー、ごちそうさまでございました。ごちそうさまでした。とっても美味しかった、ね、着物きついからさ。そうね、パンパンになって、はち切れそうになった。はち切れそう。おでぶっていうことですか、ね、うるさい。あ、うるさいです。あ、さよなら。せいちゃん、なんかきつそうだけど。着物着てたらさ、お腹がやばいんだよ。そうだね。というわけで今のお店が税込みで3960円でした。残りいくらですか？じゃあ8000円。全然違います。残りが6140円。6000円です。あ、違う、6040円です。ちょっとあれって消費しなきゃ。髪型かわいい、とても。かわいい、うん、ありがとう。せいちゃんのね、お気に入りの店がここの近くにある。何のお店？こんにゃく石鹸のお店。あー、前買ったね。そう。じゃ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 ん。これ可愛くない？この可愛い。これ四色団子。お団子と一番と地獄石を買いました。可愛い。これ全部で1600円です。1600円。はい。さっき4000円だったよね。1600円ということは5000円。でもあの秘密の買い物もちょっと入れました。そうなの。皆さんこれ見て。なんかね、ペットショップがあったんだよね。そうそうそう。なんかグッズ？なんか犬がめっちゃガラスケースに並んでるお店。これこのおもちゃたちを買いました。おもちゃを買わせていただきました。卵。卵とこれうちでの小槌。そう、これを合わせて。これ全部で合わせて今合計7000円ぐらい。7000円は強いになります。はい、あと3000円。3000円です。うまい。うん。1個も食べれるし。いけないんだ。甘い。甘いんだやっぱ。ちょっといちごさん。おお、綺麗な赤や。うん。うまい。次はお団子ラスト。ラスト。これ四色団子です。これはチョコバナナです。似てるよね。かわいい。シュヤンと思うけど、ちょっと違うらしい。これスイートポルトなんだって。乗っかってんの。そうなんだ。そう。かわいいな。かわいい。キラキラだ。うん、チョコバナナうまい。一番上マンゴーだった。うわ、これ団子がうまいね。もちもち。うん、あれチョコのアイス、うん、交換してみた。多分それバナナの味するやつだと思う。うん、うん、バナナの味するし、めっちゃバナナ。何やってんの？ベリー系。ベリー、うん、多分ベリー系だと思う。美味しい、これも。あら、あららららら。うまっ。おいしい？何味？え、大学芋味。そうだろうが。ねえ、何のペンだ。やばすぎ、腐ってる。ネットリックスの最初の音。ドゥドゥーン。分かる人は分かる。ドゥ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 。これなんかあれみたい。やめられない、止まらない。カープ、エディセン。もうなんかさ、流れが臭くなった。うるさい。ね、揺れない、やばいやばいやばい。あ、地震。は？わ？あ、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 あ。初日の出。My friends and I